こんにちは、シュシュファボリ店主の浜端です、久々ちょっと顔出しで商品紹介したいと思います、今日は迷彩の帽子をかぶっておりますので、迷彩つながりで迷彩のバッグを紹介したいと思います、このカバン、僕も使用しております。一番特徴的なのがこの町です。町がたくさんあって、広くてたくさん入ります、ペットボトルやちょっとしたお弁当箱なども入るぐらいのサイズ感です。で、中にはあとジップ付きのポケットが1つで、反対側に、ヘッドが2つですね。鍵とか携帯とか入れれます。で、さらに、外にもジップのポケットがもう1つ。ここは取り出ししやすいものとか、ケーキとかチップとか入れるといいんじゃないかと思います。で、こちらショルダーも長さ調節できますので、短めでセミショルダーにもできますし、ちょっと長くして、たすき掛けでもいけます。まあ、男女ともに使えるデザインじゃないかと思います。で、お値段は、見えますかね、1992円です。さらに撥水加工もされてますので、ちょっと雨の日も安心です。たっぷり入って、でお手頃な値段で、ちょっとしたお出かけに重宝します。ショルダーバッグの説明でした。さよなら。